おはようございます。こんにちは、こんばんは。いつもご視聴ありがとうございます。ヤギチャンネルです。今回の動画は、頼んだものが、違うものが送られてきましたんで、Amazon との対応を動画にしました。最後までご覧ください。メモリを注文して今出てるのは発送されたっていうメールですね。最初のが、注文のメールです。で翌日ですけど配達状況で配達されたのは、ポストですね、郵便受けに、ありました。ですからいつ来たかちょっと分かりませんけど、で来たのを今から開封道具ですね。これ開けるときに、おかしいなと思ったんですけどね、ちょっとメモリの形が違いますんで振ってみましたら音がしましたから、これは M.2 SSD ですね。NVMe の3ですね。ちょっと止めていいよ。クルーシャルですけど、NVMe の3の M.2 SSD、4テラの SSD です。P3 っていうのですけどね。で違うものですけど、どういうこんなのが送られてきたのかなと思いながら開封しています。なんだ1枚しか入っちゃいんだ。32ギガのメモリ2枚組を頼んだんですね。M.2 が来たんですけど4テラですからすごく大きいですね。間違ってるじゃん、これじゃないじゃん、こんなもの買った覚えねえじゃん言ってますけどね。でこの後すぐに、Amazon へ問い合わせをします。で、北村さんっていう男性が対応してくれたんですけど、ここのところで全然納得がいきませんでしたね。違うものを送ってきたのに、交換してくれないっていうことですよね。で、M.2 じゃしょうがないんで、返品処理っていうのをしました。で返品処理の中に、送るものの中にですね、今のを書類を入れるってことですけどね。でこれからで違うメモリって書いてありますけど、メモリは32の2枚出しの同じクルーシャルですねのメモリを再度注文しなければダメっていうことで、問い合わせをした日に注文してます。これはもうこの日が17日で次の18日に来ましたけど、これ返品処理でものを梱包する作業です。4テラの NVMe3 ですね。もう私のパソコンには Gen4 NVMe4 ですね、4の1テラの M.2 が積んでありますんで、これは使ってもしょうがないですね。NVMe の3ですからね。私の積んであるのは4ですから、今の出てるのは主流5ですね。でこれを梱包しまして、で郵便局に送りにその日に行きました。
ですから今から郵便局のところの動画も出てきますけど、一番納得がいかないっていうのは、交換してくれないってことですよね。ですから再度注文し直しですから、またお金を払わなきゃならないんですよね。でアマゾンの、いろいろ動画も見ましたけど、出店してる店ごとにあれですから、今これ郵便局の、USB メモリー M.2 M.2 メモリー、わかりました。で USB なんかで今ずっと撮ります撮ってますか？いいです。大丈夫ですか？これはどうですね。時間の指定とかは大丈夫ですかね？いいです。はい。着払いですね。向こうで着払いで送ってくださいって北村さんが言いましたんで、間違ったものを送られてきてこんなことやってるじゃね時間がもったいないですよね。本当は、お願いいたします。これ控えですね。よろしくお願い。もう送ってきまして、でこれは返金処理のあれですけどもう3日くらい経ったのですね。でまた3日くらい経ってこれは返金処理の、メールですけどね、3日くらい経ってまた同じ問い合わせセンターへかけましたら、すぐに返金をしてくれましたね。違うメモリーを買って組んで動画も上げてありますんで、なんかあんまりすっきりしないですね。次回もPC 関係の動画上げますんでよろしくお願いいたします。チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。ヤギチャンネルでした。終わります。ありがとうございました。